毎度秋吉です。今日は久しぶりの麺活、木場駅から徒歩10分ぐらいかなのところにあります麺屋吉相さん、知ってます？超人気有名店麺屋吉相さん、行ってみたいと思います。今日はね、天気良くてよかったです。もう歩いてるんですけど、今道間違えて絶賛疲れながら向かってます。まあ行ってみましょう。レッツゴー。さあやってまいりました。木場駅から徒歩10分ぐらいのところにある自家製麺麺屋吉相さん、ラーメン界の超人気店です。ご覧ください、この長蛇の列、人気店なのが伝わってきますね。入り口まで優に20人は並んでますかね。入るまでに1時間待っちゃいました。入り口の前の食券機で先に食券を買うスタイル、僕は大盛りつけ麺味玉をチョイス。トッピングチャーシュー、トッピングメンマ、トッピング海苔も頼んじゃいました。店内入って5分ぐらいで着丼です。こちらが噂の大盛りつけ麺味玉でございます。ラーメンフリークたちに話題の黄金比で作られているというつけ汁、そしてこれが中太ストレート麺、つるしこ最高の麺でございます。メンマ、チャーシュー、海苔、どれもこれも美味しそう。では実食してみたいと思います。うん、麺が美味しい。っていうかこのスープマジうま。何ですかこれ、すっごく美味しいですねこのスープ。そしてこちらの肩ロースチャーシュー、ああすっごく美味しい、これ僕の大好きなチャーシューです。吉相さんつけ麺うま。はい、ということで麺屋吉相さん行ってきてみました。やっぱねうまいです。一言で言うとうまいです。何がうまいのって言われたら、これがっていうのが僕の中で正直ちょっとなくて、全てにおいて絶妙ってやつですね僕の中では。なんか僕もそんなにマニアじゃないんで詳しくないんですけど、なんかスープ、豚と鶏と魚介入れて、まあ野菜とか入れて炊いてるみたいなんですけど、まあどれも主張せずみたいな感じでしたね。で、甘みとかしょっぱさもどれも際立って、あ、これ甘いスープだねって言い切れるのかみたいなとこもあるし、まあしょっぱいなこれっていうのもないし、本当に絶妙。なんかまあファンの中では本当に黄金比で作られてるスープみたいに言われてるみたいなんですけど、まさにそうだと思います。本当になんかこんなつけ麺のつけ汁食べたことないっていうレベルの、つけ麺のスープでした。そして麺の方、中太麺、まあこれはつるしこの、まあ、美味しい麺でした。はい、まあ、全体トータルでしたらこんな美味しいつけ麺食べたのは初めてです。はい、皆さんもぜひ麺屋吉相さん木場にあるんで行ってみてください。今週もありがとうございました。来週も見てください。早くコロナ緊急事態宣言上げてくれ。Thank you。 今後も僕の周りの楽しい人や楽しいことを紹介していきますので、チャンネル登録よろしくお願いします。こちらのおすすめ動画もぜひ。